まず前スタート合戦となったんですけども、佐藤が譲らず北日本勢が前受け、関東勢が中段です。3番の青野が7番手、吉田が中段後ろを振り返っている。青野の動きを牽制している2番手の吉田拓也、動いた3番の青野、前は待つ5番の姿。さあここで3番の青野が抑えて姿が前々に踏んで中段を確保。吉田も出たんですがコースがなく7番手に車を下げています。さあ中段確保は5番手の姿、変わりはありません。2番の吉田拓也現在7番手で金が入りました。まずはここ3番の青野が逃げ勝負、追走が9番の小原、3番手には6番手の松坂がいて、後方から吉田が巻き返してまいりました。中段まで上がってきた関東勢、4番の鈴木隆一まで突き切れるかどうか。最終の1コーナー中間線、2番手車間を切って9番の小原がアシストを見せている。それでもなお外を通って2番の吉田が力強くまくってまいりました。さあ7番手の宿口阻んでいって9番の小原大輝、3番手には6番の松坂で最後の直線、先頭は2番手の吉田先頭を押し切ったか、外は9番の小原。